世界の終わり The House。 東京都15歳女の子ラジオネームトンツンピ。世界の終わりの皆さんこんにちは。先週セカオワのオンラインなった時が開催されましたね、私は残念ながら参加することができませんでした。なので、セカオワの皆さんに私が作った謎解きを解いてほしいです。問題に入る数字は何でしょう。セカオワの皆さんは謎解きが得意なのでヒントはなしです。ラジオの前の皆さんも一緒に考えましょう。メモの準備はいいですかと書いてありますが、はい、問題を読みたいと思います。はい。2足す10は12。数式ですね。数式が4つ書いてあるんですけど、1個目は2足す10は12。2個目は8足す13は9。3個目、8足す23は存在しない。10足す22は存在しない。問題。10足す13は、ハテナと。このハテナに入るのは何でしょうという問題ですね。ん？うん。まあ。いや、これはね。え、もう分かったの？いや、うん。え？エラブさんも分かったの？まあ、はい。え？ん？え？た、俺でもちょっとね、引っかかってるところはあるんですよね。引っかかってるとこあります？一応、一般的に考えればいいんですよね。一般的に考えれば大丈夫だと思いますよ。うん、一般的って何？一般的って何？最近中人、こういうの弱くなったよ、なんか。なんか、ファスティングしてからこういうの。ファスティングのせいか。中地がファスティングしてる時に。まあね、この間の、ちょっとみんなができて俺できないやつあったよね。うん、え、ちょっと待って。いや、わかるっちゃわかんだけど、わかんない。答えが。そう？そうかな。え？これはまあでも。え？そんな、なんでそんなすぐわかってんの？先日僕らのシングルサイレントを購入してくれた方の中、抽選で100名を招待して行われたオンライン謎解き。これね、問題はね、ラブさん考えたんですけども。はい、まさかの正解者なしという。惜しいとこまで行った人はね、結構いたんですけどね。いやー、ね、ちょっとね、どれぐらい目指してたんですか、逆に。何組いたんでしたっけ、全部で。全部で、5チームかけ3だ、15チーム。うん。なんで、そっから3チームぐらい、うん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 。ね、謎解き成功してくれる人がいたらいいなっていう気持ちで作って、たんですけど、うんうん、惜しいとこまで行った組が5組、6組ぐらいいて、うん、最後まで行けなかった感じでしたね。ちょっとね、そのさじ加減って難しいよね、謎を。さすがにね。っていう、うん。全員解けちゃったらどうでも面白くないわけじゃないですか。そうなんですよ。だあと1個多分ヒント増やしたりしちゃうと、うん、その6組が全部行けちゃう可能性あったから。うん、でもね、ラブさん、そのラインをすごい探っていたが、だもしかしたら20組いたら、うん、一組とか二組ぐらいいたかもしれないね、うん。もうこれ完全に数の問題だと思いますよ、うん、多分。これはね、だからなんか、またね、どっかでね、出題したいですけどね。はい。ということで、謎解きが届いたので挑戦しましょう。ラブさん何、どこに引っかかってます？俺はこの存在しないっていう言葉に引っかかっちゃってるの、ちょっと。いや、あ、存在しないんでしょう。問題を読みたいと思います。はい。2足す10は12。数式ですね。数式が4つ書いてあるんですけど、1個目は2足す10は12、2個目は8足す13は9、3個目8足す23は存在しない、10足す22は存在しない。問題。10足す13はハテナと。このハテナに入るのは何でしょうという問題ですね。シンプルに考えていい。ただシンプルに考えたら多分これだろうなっていう。うん。わかるよ。その、まつわる数字というか、うん。なことはわかるけど。まあじゃあ、正解はこの曲の後で。全然何もわかんないんだけど。ラジオネームトンツンピから届いた謎解き、改めて問題をおさらいすると、2たす10は12、8たす13は9、8たす23は存在しない、10たす22は存在しない。では10たす13はハテナということだったんですけど、答えは分かった人はちょっと挙手していただいて。
え、じゃあ、これ、どれかな？待って、全然わかんなすぎる。そんな、なんか一瞬で。言うってこと？答えが別紙に、なんかあるじゃん。せーの、11。え？ 11 なの？なんで？なんで？まあ、こういうのでね、とにかくメンバーの中で間違いなく一番できないのは私じゃないですか。毎度毎度。まあね、4人で戦う謎解きの時に、うん、3のことをの反対って言ったからさ、ね、ちゃんも、ね。の逆さまにしか見えないんだけど。の反対なんだよ、の反対なんだよって。なんか反対にしてんの、エミネムぐらいじゃないかって。ね、そうだね。エミネムぐらいだね。の反対、の反対って言って、で、それね、4人で、その、4人側からしか見えないっていうか、1人ずつしかそれを、問題が見えないから、その人が分かんないと、俺たちからそれが見えないみたいな話だったんだけど、そういうね、状況だったんだね。E の反対ってなんだよ ?3 じゃねってなそれ3じゃね、うん、結構なんか増えてたもんね。そう言ってもらえてまだ良かったけど、ね、悩みだけ。E の逆さまにしか見えない。あの時なんかリハだよね。リハめちゃくちゃ忙しい。リハが2週間ぐらいぶっ続きであって、もうすべてのリハが終わった最終日のその後に行ったんだよね。とにかく疲れてたっていうね。そうだったんです。そう。でもね、まあ普段からあんま私わかんないんですけど、全然わかってないよ。答えだからこれあれですよ。別に見ないのはあれですけど、時計ですよ。うん。え？時計で考えると。時計で考える。だから、なんか、ミュージックビデオの撮影とかを思い出しちゃってさ、8たす23でさ、31時みたいな感じで。いやそういう、だから芸能人みたいなことを言う、2級のでみたいな、2級まで行きますからね。29時みたいな、そういうの想像しちゃって、ね。それは業界用語だから。多分ね。なんだ。なるほど。なんだ。12でリセットされるんですよね。そうそう、要はだから、アナログ時計って感じですね。存在しない。そうか。まあ、言う時もない。でも3。今それ言ってたんですよ。29時で。話をしてたけども、うん。そういうことね。だたまにね、テレビ番組とかでも25時スタートみたいなの書いてあったりするから。まあ、普通でいいんですよ。別に。それはこうあれで。だから頭を僕はアナログ時計に。そうすることにして。これはアナログ時計の話ですね。そっか。俺なんか完全に引っかかった感じになっちゃったな。うん、完全に引っかかった。何に引っかかったかわかる？え、誕生日じゃないの？そう、誕生日。あ、うん。誕生日に引っかかっちゃった。うん、めっちゃ誕生日だと思っちゃったってこと。俺、てか全員の誕生日だから。あ、これ全員の誕生日なの？そうだよ。わかんなかった。意外は。逆にそこに気づかなかった。2+10がわかんない。そう、だから2たす10は何なんだろうと思っちゃった。2+10はアースなんじゃない？なるほどね。アースじゃねえや。幻の命。ああ、そういうことだ。そういうことだ。ああ、そういうことね。それにまつわっちゃってるじゃん、全部。そう、なんかそういう、何かなんだ。何にも考えなかった。多分俺、もうだからもう、1秒かからなかったよ。これは、と思って。俺の誕生日だということを全くわからなかった。全員のね、メンバー全員の誕生日だと思って、なんかあったの。バンド愛が強すぎた。バンド愛強すぎた、ね。愛が強すぎた。バンド愛が強すぎた。俺みんなの誕生日をパッと見で多分、なんとも思わなかったんだろうね。いや、完全にそうだろうね。ね、そうだと思ったよね。まあ、これ、ね、引っ掛けだったか、ミスリードだったかもしれない。別に数字だけで良かったわけですからね。かかってなかったとはな、びっくりしましたわ。でも、すごい楽しかったです。いい問題だね、ラジオネームトンツンピ、謎解きどうもありがとう。ありがとうございます。こういうのもいいっすね、たまには。うん。世界の終わり、中陣です。深瀬です。沙織です。DJ ラブです。謎解きから始まった世界の終わり、ザ・ハウス。今日は皆さんにお知らせがあります。去年の4月から始まったザ・ハウスですが、4月から引っ越すことが決定しました。現在ですね、毎週日曜日のお昼12時からお届けしているザ・ハウスなんですけども、4月からは毎週土曜日の夜10時半からお届けします。桑田佳祐さんの優しい夜遊びの前の時間帯です。1年間お昼の時間を担当させてもらいましたが、夜に戻っていくと、スクールオブロックのセカオロックス時代の時間と言いますか、うん、まあ曜日は違うんだけどね、まあ夜の時間に戻っていこうという感じです。で、まあこの時間をね、日曜のお昼を担当させてもらうようになって、いろんな人からねメッセージをいただくようになって、すごい嬉しかったんですけども、この引っ越し先のザハウスにも遊びに来てくれるとね、すごい嬉しいです。さあ夜になっていきますよ。いやいや、もう本当にやっぱり1年持ったというそういう、ね、僕がことなんですかね。言っていたね、お昼に合わないだろうって、すぐ動かされるのと、あんなに言っていたら、うん、
まあ1年持ったと言った方がいいのかと。ただ1年で飛ばされたと考えればいいのか。俺就職だったとすると1年だから。1年で別の部署にね。早いね。飛ばされたね。最近の若いママとか言われちゃうレベルかもしれないですよ。そういう飛び具合ですよ。本当に。もう、半沢直樹的に言うともう、出向みたいなこと。出向みたいな。出向です、ね。違う飛び言ってくれましたけどね。まあ、夜の時間、ね、確かに当然10時半って、うん、そうそう、僕らもだって一番ラジオ聴いた時間といえば時間ですからね。そうですね、うん。確かにそれはそうなんですけども。飛龍楽しかったですよ、すごく。ね、なんか農作業中に聞いてますとか。うん、本当にね、なんかいろんな今までこう、ね、言っていただいて、なんていうか、関わる接点がこう交わることがあんまりなかったこう方たちからのメッセージをいただいたりとか、ね、70代の方とかも、ま、うん、だからもう僕はすごい楽しませていただきましたけどね。楽しかったですね。もうちょっと夜は夜でね、もっとさらに、はい、どうする、もう夜になったら急にのほほんとする、昼に戻りたい感じ出す、昼っぽい感じのね、うん、あれやっぱ昼が合ってるんじゃないかな、散歩とかの話するのほほんとしていく、あー、なんかそういうなんかこう、うん、沙織ちゃんの子供がカエルの卵を見つけた話とか、そういうあ、これやっぱ昼だなって、夜、夜じゃないなっていう風にしていくか、もう超夜にするよ、天の弱な感じですね番組、超夜にしていきますよ、もう本当に。そうしたらね、全曜日を制覇していこう、全時間帯を。全時間帯を。次じゃあもう早朝とか。ちょっとどこにするの？早朝。早朝難しいね。次早朝とか。皆さんおはようございます。世界の終わりだ。飛ばされるすぐだよ。一週間持たないと思うよ。合わないんだよ。そうなんだよ。そうなんだ。はい。まあね、東京 FM の中をバンバン移動しまくってますけどもね。今、まあ、まさに、シーズン的には引っ越しシーズンっていう感じなんだと思うんですけども、ちょっと新しい生活に向けてのメッセージも届いているので紹介していこうと思います。東京都18歳女性、ラジオネームまるっとコッペ、春から地方の大学に進学し、寮生活が始まります。親元を離れるだけでもドキドキなのに、急な共同生活、経験がないので正直不安です。他にも京都府25歳女性、ラジオネーム眠りの森のピオ、私はこの4月から6年半付き合った彼氏と同棲生活を始めます。でも恋人といっても他人である彼とうまく生活を作っていけるのか心配してしまいます。セカオワメンバーの皆さんは共同生活のプロだと思うのですが、一緒に住み始めた時はやっぱり慣れない部分、噛み合わない部分はあったりしましたか？またそういうことがあったらどうやって乗り越えてきましたか？共同生活のプロ、もうそんな称号がぐらいついていた。逆に俺たち一人暮らしの経験がないからね。誰もそうね。そうね、うん。そうだね。アマチュアなんですよ、一人暮らし。音楽のプロだと思って一応やってきたつもりだったんですけど、共同生活のプロだったとはね。だったと。まあでもね、2006年ぐらいからクラブハウスで共同生活し始めて。長いと思います。そっからだから結構経ったよね。もう15年ぐらい。これね、もう本当ね、あれだと思いますよ。一つに限るというか、あんまり干渉し合わないのが一番だと思う。そこだよね、うんうんうん、その特にこう、まあ、彼氏と同棲で干渉し合わないっていうのはまあ難しいポイントなんですけど、ね、ここはもうお二人で話し合ってもらうしかないですけど、ね、寮とかもあんまりこうそこまで深入りしないというかさ、どっちかっていうと一人の時間めっちゃ大事な人もいるじゃん、うんうん、てか男の人って大体そうです。そうだと思うね、うん、中地すごい必要な人でしょ。必要な人だと思う。ラオさんっているの？そんなにないかもしれない。ラオさんそんないるイメージないな、うん、俺もそんなにいらないけど、家族も別に人がワーワーいても別に一人で貸しかけるもんね。うん、人がワーワーいるね。クラブクラブで貸し借りたことはないよ。人がワーワーいるって言ったらクラブしかない。クラブかフェス会場か、うん、そこまではないですけどね。でもやっぱ俺自転車に乗る時間が長いんで、自転車の時間はやっぱ一人かな、まあ、それも一人の時間だから。あんまり並走しないかな。並走、自転車で並走するとなんか大変じゃない？危ないし、うん、危ないし、ね、危ないし、喋、縦に走ると喋、あ、なんか喋り始めちゃった空気清浄機が喋り始めちゃった。喋んだよあいつさ、俺がさ声出しとかしてる時にさ喋んのよ。空気がなんか汚れてますよみたいな。うるせえ、俺は今歌ってるからだろうっていう。めっちゃディスってくんだよ、ね、そうなんだよね。
なんだっけ、何の話だっけ。まあ、関心ない。まあ、一人の時間もね。じゃあ、そうだから、ね。俺ね、そう、一人の時間を尊重するというか。いろんなタイプの人がいますから。まあ、はい。じゃ次行ってみましょうか。リクエストに答えたいと思います。はい、リクエスト初めてじゃないですか、リクエストって。そうですね。曲のリエ、ね、曲のリクエストっていう感じなんですけども、はい、神奈川県16歳の女の子、ヒーロー。東日本大震災から10年経ちましたね。私は9年前福島から神奈川に引っ越してきました。あの日からもう会えなくなったお父さんやどこにいるのかわからない幼稚園のお友達のことを思い出しながら花鳥風月を聞くと涙が出てきます。お父さんに世界の終わりという素敵なバンドがあるんだよって教えたかったです。あの後被災地に来ていたんですよね。本当にありがとうございます。まだファンになって半年ですが世界の終わりに出会えて本当に幸せですというね。なるほど、うん、メッセージをいただきました。いくつかね行かせていただいてるから ね、うん、ね、ボランティアに行ったこととかやっぱすごく覚えてますけどね。覚えてますね。何箇所か行かせていただいて自分たちでねテントと食料と水を、うん、持ってってね、うん、なんか被災した方たちが使う用の施設は使えないから僕たちで自分たちでテントを持って行ったわけじゃないですか、うんうんうん、でテントでまだ4月なんか4月だか3月暮れだったかだけど、うん、すごい寒くて4月かな多分1ヶ月ぐらいめちゃくちゃ寒かったもんね、うん、いやすごい寒かったね。人生で一番寒かったと思ってるね、うん、なんかその時になんか一生懸命考えたんだよね。どうしたら眠れるか、うん、初めてその湯たんぽを作ったね。ペットボトル。あ、それで眠れ、なんか俺が多分フラフラしてたんだよ、うん、でそしたらなんか多分そのボランティアのそのこうリーダーをやってる人たちに話しかけられて、うん、そのどうしたんですかって言って、でペットボトルで湯たんぽ作るといいですよって言われて、本当にと思ってやったらすごいあった、すごい眠れたのを覚えてますけどね。いろんなところ行かせていただいて、いろんな出会いもさせていただいて、うん、こうやってねまたこう曲のリクエストという形でしてくれるとなんか複雑な気持ちにはなりますけど、うん、もちろん嬉しい気持ちにもなりますね、うん、はい。それでは聞いてください。世界の終わりで花鳥風月。世界の終わりザハウスでは皆さんからメッセージを募集しています。番組への感想、質問、僕らに選曲してほしい選曲テーマなどどんなことでも大丈夫です。アドレスは www.tfm.co.jp/house。ではまた来週日曜日お昼の12時にお会いしましょう。ここまでのお相手は世界の終わり中陣と深瀬とサオリと DJ ラブでした。